はい、たくまんです。さあ、いよいよ明日になりました。国公立の二次試験、今日は前日の夜ということで、最後に皆さんに応援メッセージを送りたいと思います。まず言いたいのは、自分に自信を持ってあげてください。だって今年の受験生はもう本当にすごいと思いますよ。共通テストっていうね、どんな傾向かもよくわからないものに臨んで、でしかも今年はコロナがあったから休校で学校とか塾にも思うように行けてない中で、それを乗り越えてここまで来たわけじゃないですか。もう今までそんな過酷な状況なんかなかったですからね。本当にすごいと思います。自信を持ってあげてください。でその自信をですね、明日明後日のいいイメージにつなげてほしいんですね。あの2000年のシドニーオリンピックマラソン女子で金メダル取ったQちゃん、高橋尚子選手、金メダルを取るイメージをずっと自分ですり込んでたらしいんですよ。そのメダルをかけられたりとか金メダルを噛む瞬間、あの映像っていうのをずっと自分の中でイメージしてたんですって。でそれが結局いい結果につながったっていうことだったらしいんですよね。ですから皆さん、ぜひ今日寝る前にですね、明日問題に全力で立ち向かっていいパフォーマンスをしてですね、その結果合格して喜んでる自分、そこまでイメージします。いいですか？そこまでイメージする。さらにはもっと先、このタックマンのコメント欄に受かりましたっていう報告をしてる自分、ツイッターの DM でねコメントをこう送ってる自分、そこまで想像してください。それだけいいイメージを今日すり込んで明日臨めば、きっとね全力でいいパフォーマンスができるというふうに思っております。この動画を見てるみんなが受かってほしい。みんなで受かりましょう。よし、行くぞ。なんか僕は一番もしかして気合入ってます？そんなの関係ない。よし、行くぞー。